皆さんどうもこんにちは。今回はビル・パーキンスさんの書かれた Die with Zero 人生が豊かになりすぎる究極のルールを解説していこうと思います。 Die with Zero とはどういう意味でしょうか。それはゼロで死ぬということです。このゼロというのはお金のことです。必要以上のお金を貯め込むことを良しとせず、経済的な価値以上の本当の豊かさを追求することを目的とした内容になっています。イソップ童話のアリとキリギリスの話は皆さんご存知だと思います。夏の間、勤勉なアリは冬の食料を蓄えるためにせっせと働いていましたが、キリギリスは自由に遊んで過ごしていました。やがて冬が来た時にアリは生き残りましたが、キリギリスは飢え死にしてしまいます。この話の教訓は、人生には働くべき時と遊ぶべき時があるということです。キリギリスの結末はもちろん悲惨なものでしたが、しかしそれではアリは幸せだったのでしょうか。短い生涯でひたすら働いて楽しい時間を一つも持つことなくそのまま死んでいくとしたら、それは幸せだったと言えるのでしょうか。ところで皆様はなぜお金を貯めているのでしょうか。ある人はこう言いました。お金を貯めるのは将来のためだよ。将来何が起こるかわからないからお金を貯めるんだよ。そのための節約生活だよ。映画はレンタルできるまで待つし、旅行とか行ってる余裕なんてないよ。このような考え方だと、その人が一番金持ちになるのはおそらく死ぬ時でしょう。実際にアメリカでは70歳の時に最大の資産や貯蓄額になるというデータがあります。まるでメダルゲームのようにたくさんお金をかき集めて死んでいく可能性が高いのです。ちょっと怖いこと言いましたが、お金を稼ぐことは大切ですが、貯めたお金はこの人生の制限時間内に使い切るべきであるということがこの本には書かれています。では、一体何にお金を使えばいいのでしょうか。それは経験です。経験にお金を使うことでしか人生の幅は広がっていきません。今回の解説を聞けば悔いのない人生を送るきっかけになるはずです。それでは早速やっていきましょう。一つ目、今しかできないことにお金を使うという話です。皆様はお金がかかるからやらなかったことってありませんか。例えばある人は友達との海外旅行とかスキーとかコンサートも行きたかったけど高いから諦めました。お金が貯まったら行くとのことでした。お金がないならバイトするか親から借りてさっさと行けばいいのです。なぜなら若い頃はとにかくいろんな経験をして自分に投資するべきだからです。若い頃に得た経験はその後何十年も記憶として残ります。若い時に経験したこと、本で読んだ知識はその後の何十年も続く人生の生き方や考え方に大きな変化をもたらすのです。例えばライブに行けば自分もバンドやギターを始めたいと思うかもしれないし、海外旅行に行けば日本が恵まれていることに気づいたり、日本との違いを起業のアイデアにできるかもしれません。物を盗まれても話のネタになります。このようにとにかく若いうちにいい経験をすると、その後の人生で大きな収穫をもたらしてくれます。そして良い経験にはお金がかかることが多いですが、若いうちに経験にお金を使うことはとても価値のあることなのです。次はお金の価値は加齢とともに低下するという話です。年を取るとお金の価値も低下することを知っていますか。100万円は100万円でしょと思うかもしれませんが、それは違うのです。若者に100万円を与えたらライブに行ったり、おしゃれな服を買ったり、スポーツを始めたり、旅行に行ったりするでしょう。若いうちは使い道はいくらでもあります。しかし60代のお年寄りに100万円を与えても使い道はそこまでないです。60歳以降でスキーを始めたり旅行に行くのは体力的に辛いです。若い頃は漫画やゲームが好きだった人も年を取ると体力や意欲が減少して行動が穏やかになっていきます。ライブにも行かないし、新型の iPhone もいらないし、漫画やゲームも買わなくなります。実際に日本でも高齢者はお金を使わないから溜まりまくっています。お年寄りはディズニーランドにも行かないし、ゲームもしないでしょう。覚えておいてほしいのは、若い頃したいと思っていることが年を取ってからもしたいかというと、そうではないということです。今の気持ちはもう二度とやってこないかもしれないのです。若い人だからこそ、お金の価値を最大限引き出すことができるのです。次は、人生とは経験の合計であるという話です。皆様が誰であるかは、毎日、毎週、毎月、毎年経験したものの合計によって決まるのです。死ぬ前にはベッドから人生を振り返った時に、その合計された経験の豊かさがどれだけ充実した人生を送ったのかを測る物差しになるのです。誰もがいつかは死にます。衰弱して死を迎える時、人生の最後に残るのはお金ではなく思い出なのです。
実際にこの本の著者の父親は晩年肉体的にかなり衰弱していて、もう旅行に行くことができない状態になっていました。そのため著者は思い出の映像がたっぷり詰まった iPad を父に渡したそうです。すると父は椅子に座って画面に映し出される映像を見ながら思い出に浸っていました。もう新たな経験をすることができなくなった父にとっての喜びは過去の経験だったのです。友達と子供の頃、徹夜でゲームやったなとか、告白に成功して美味しい料理を食べたなとか、ビビりながら一人旅をしたなというその経験は、その瞬間の喜びだけではなく、その後の人生で何度も何度も思い出せる記憶になるのです。だからできるだけ若い頃、例えば10代で素晴らしいいい経験を積めば、その後の人生で何度もその記憶を思い出すことができるでしょう。逆に言うと、経験が浅い人はただ年を取っただけの人です。なので若くて健康なうちにガンガンいろんなことを経験していきましょう。たとえ今40歳、50歳だとしても人生で今が一番若いです。まだ間に合います。今すぐにいろんな経験を積むべきでしょう。なぜなら人生とは経験の合計だからです。死ぬ時にやりきったと思って死ねるように頑張っていきましょう。次は私たちは死ぬまでお金を貯め続けるという話です。皆様はいくら稼げたら満足でしょうか？あまりそういうのは決めていないよ。稼げるだけ稼いでお金をバンバン貯めたいよ。貯金が全てです。という人もいるでしょう。ですがそのお金稼ぎゲームは一生終わらないでしょう。経験の価値を信じずに仕事だけをやり続ける人というのは、金を稼ぐことだけに費やした年月は二度と戻ってこないにもかかわらず、お金を使うことを極端に嫌います。ほとんどの場合、お金を生きている間に使い切ることはできません。さっきも言いましたが、アメリカでは70歳の時に貯金の額が一番大きくなることが分かっています。お金を貯め続けたまま死んだ人は思ったよりも多いのです。この考え方を変えるのは難しいよ。お金を貯める魔力はすごいんだよ。と思う人もいるでしょう。だからどこかのタイミングで意識的にお金を使っていこうと著者は言っているのです。そうでもしなければ私たちは死ぬまでお金を貯め続ける魔力から逃げられないでしょう。お金は経験に使いまくるってことだろうと思う方もいるかもしれません。誤解しないでほしいのは、経験のためならどれだけお金を使ってもいいと言っているわけではないのです。みんなあまりにも今の喜びを先送りにしてお金を貯めることにばかり夢中になりすぎているから、どうせお金を死ぬまでに使い切れないのであれば素晴らしい経験に少しずつ変えましょうと言っているのです。仕事が好きな人、仕事が生きがいの人もいますよね。こういう人はどうでしょうか。そういう人であっても亡くなる時には0円を目指すべきだと書いています。どんな人でも仕事をしていない時間はあるわけで、そういう時間にお金で素晴らしい経験を買った方がいいでしょう。仕事に 100% 集中するために家事代行サービスやタクシーを利用してもいいでしょう。次は寿命を予測するという話です。死ぬまでに貯めたお金を使い切った方がいいことは分かったと思います。人生の最後の日に向けてお金を使い切るには、自分の寿命を正確に知らなければならないです。しかし人間はいつ死ぬのかは分からないです。これに関しては最大まで生きると考えればいいです。日本人だと90歳くらいでしょうか。仮に100歳まで生きると計算してもいいです。その年齢を前提に1年あたりの使う金額を決めておくのです。そうすれば死ぬ間際でお金がなくなることはないです。他にも身長や体重、喫煙や飲酒しているかどうかで寿命がわかる寿命計算機を使うのもいいですよ。これは保険会社の多くのウェブサイトで無料で提供されているツールです。これを使えば今までの傾向から大体の自分の寿命が割り出されます。もちろん自分が思っていたよりもずっと早死にの人もいるかもしれません。あまり楽しいことではないかもしれないですが、自分があとどれぐらい生きるのかを真面目に考えてみることには非常に価値があります。自分の寿命を知れば物事を先送りにしている時間がないことにも気づけます。お金をケチってやらないでいることが良くないことにも気づけるでしょう。死ぬという事実から目をそらさずに人生を計画するのです。次は健康はお金より重要という話です。健康とお金どちらが大切なのかというと健康です。もうすぐ亡くなる人を見ればそれがわかるでしょう。衰弱して体を動かすこともできず、チューブで栄養を取り排泄も自力ではできない。プライベートジェットがあっても仮に1億円あったとしても残された人生でそのお金を使ってできることは何もないのです。私たちの体は間違いなく衰えていきます。ですが若い頃はそんな感じがしないです。だから健康よりお金の方が大切だと思い込んで、徹夜やブラック企業で無理して働いたりします。そして健康を失って初めて後悔するのです。
年齢を問わず健康ほど経験を楽しむ能力に影響するものはないのです。健康であればたとえお金が少なくても素晴らしい経験ができます。友達もできるし、ヒッチハイクで旅をすることだってできます。そのため若い頃から健康管理を徹底することをこの本ではお勧めしています。そもそもこの本の目的は人生を最大限楽しく生きるために良い経験を積むことです。そのためには健康は必要不可欠なわけです。ちなみに体重が1キロ増えると膝に11キロの負担がかかります。体重が5キロ増えると膝に20キロの余分な負担がかかります。すると時間の経過とともに膝の軟骨がすり減り、痛みを感じるようになり、やがて長時間歩くことができなくなります。その結果運動不足になり体重が増え病気になるわけです。そうなると結局病気の治療や延命のために今まで働いてきたお金を使うことになります。悲しすぎます。だから若い頃から健康に投資しておくのです。食生活に気をつけ筋肉を鍛えておけばできるだけ多くの経験を楽しむことができます。例えばジムに行ってもいいし、パーソナルトレーナーをお願いするのもいいです。少しプロテインを飲んでみるのもおすすめです。最後は人生最大の後悔という話です。オーストラリア人のブロニー・ウェアさんは介護スタッフとして数多くの患者を看取ってきた人物です。そんな彼女は余命数週間の患者たちに人生で後悔していることについて聞いてみました。その中で最も頻繁に耳にしたのは、勇気を出してもっと自分に忠実に生きればよかったというものでした。他人が望む人生ではなく、自分の心に正直に生きればよかったということです。まあよくあるのは、好きな人に好きと伝えるとか、周りを気にせずにやりたいことをやるということです。私たちは周りを気にしすぎて自分に忠実に生きられないことが多いです。やりたいことは周りを気にせずにやるべきです。そして次に多かったのが働きすぎなければよかったというものです。意外にも働きすぎを後悔している人は多いです。逆に一生懸命子育てしたことを後悔する人はいませんでした。つまり働きすぎた結果、子供やパートナーと一緒に時間を過ごせなかったことを後悔しているのです。子供が小さい時にできるだけ一緒に過ごすのもその時にしかできない貴重な経験でしょう。著者はこういった後悔をしないようにタイムバケットというものを作ってみることをお勧めしています。タイムバケットは年単位で目標を見えるようにしたものです。つまり5年もしくは10年単位の目標を立てることです。今20代であればこの20代で何を成し遂げたいのか、何がしたいのかを決めておくことです。年収1000万円稼ぐでもいいし、世界一周旅行に行くでもいいです。本を1000冊読むでもいいです。タイムバケットを作ることで漠然と死ぬまでにできたらいいなと思っていたことを現実的な問題として捉えることができるようになります。実現したいと思っていることを自分の寿命までびっしりと書いておくと後悔が少なくなるはずです。本日のまとめになります。今しかできないことにお金を使う。お金の価値は加齢とともに低下する。人生とは経験の合計である。今のままだと私たちは死ぬまでお金を貯め続ける。自分の寿命を予測する。死ぬまでにいくら必要なのか計算する。健康はお金より重要。人生最大の後悔は自分に忠実に生きれなかったこと。タイムバケットを作る。今回は以上でございます。この動画がためになった方は私のやる気アップとさらなる動画のクオリティアップにつながるので、高評価ボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願い申し上げます。ではまた次の動画でお会いしましょう。本日はご清聴ありがとうございました。